この波の音を聞いてください。すっごいヒーリング効果あると思います。今15時30分を回りましたが、波がどんどん高くなってきて、ちょっとここにいると危ない感じですね。ちょっと後ろに下がった方がいいかもしれませんが、もうちょっと前に行ってみます。